東京マーケットワイド、代わっては JPX デリバティブフォーカスです。お電話でお話を伺います。今週はマーケットエッジ代表の小菅勉さんです。小菅さん、おはようございます。はい、おはようございます。よろしくお願いします。小菅さんには、原油オイルの状況をお話し今日はいただきたいと思います。はい、WTI 先週金曜日は56ドル85セント、はい、まあ、1年ぶりの高値水準まで、この頃また強くなってきましたよね。はい、そうですね、もともと去年の11月から、はい、新型コロナウイルスのワクチンの開発始まりまして、結構上がっていたんですね。でそれが、まあ、年末年始でちょっとまだちょっとパンデミックきついねということで上げてきたんですけど、ちょっと足踏みしました。年明けこの1月5日のやっぱり OPEX プラス会合ですか、その後にちょっと統制が強まっている状況です。そういうことですかね。はい、まあ、需給バランス回復への期待みたいなものがあるんですか。そうですね、結構サプライズがあったもんですから、状況が一変しましたね。そういうことですね。はい、で、今ここでは1年ぶりの高値更新ということで、原油の相場、はい、でさらにもちょっと前から見てですね、需要の動きなんですけれども、なかなか回復 そんなにはというところですかね。そうですね、まあ、実際足元の需要はなんかそんな一時すごい改善しているかというとそうでもないんですよね。はい、で直近の IEA 国際エネルギー機関の予想でも、去年が日量880万バレル落ち込んだのに対して、はい、今年でだいたい550万バレぐらい回復するということで、うん、まあ、パンデミック前の状況は多分戻らないだろうという、こういうちょっとまだきつめの見通しなんですよね。パンデミック前まで戻るには、はい、なかなか難しいと。そして回復はしていくけど、パンデミック前まではいかないという、ちょっと評価は迷う状況なんですけど。はい。そうですか。はい、それにもかかわらずやっぱり原油が上がっているというのは供給サイドの要因がやっぱり大きいと思います。供給サイドのね、はい、その意味で、その、まあ、供給側の要因としてはその特に年明け後の動きはやっぱりサウジですか。はい、サウジアラビアですね。サウジアラビア の動きがマーケットにインパクトを与えているというそんな状況なんでしょうかね。1月5日に OPEX プラス会合があったんですけど、そこではまあロシアとカザフスタンに日量15万バレル2月と3月増産していいよという合意が やったんですね、はい、でそれだと多分ちょっと需給バランスうまくいかないだろうということで、サウジアラビアは自分で勝手にというか自主的に日量100万バレルというかなり大きい規模なんですけど、減産をやるって表明したんですね。でそれをまあグラフ化したのがこれなんですけど、はい、もともとやっぱり需要の回復と連動してゆっくり増産していこうというのが、サウジがちょっとこのままだと、まあ、パンデミックまだ治ってないですし、あと季節要因から冬が終わってドライブシーズン前ってやっぱり需要が落ち込みますんで、はい、このタイミングでまあ自分たちはもう勝手にやるよという、それによってやっぱり一番やっぱり需給が多分緩むと思われていた2月3月もうこの辺やっぱりクリアできるっていう、その辺の見通しが、まあ、最近やっぱり原油高の、まあ、一番根底にあるのかなと思います。赤い部分がこれが生産が落ちているという、2月と3月これがサウジが減産対応をやる時期ですね。そういうことなんですね。はい、まあ、その後はまた、戻るんだけれども、やっぱりここがうまく効いてくるということですか。そうですね、まあ、春先になりますと今度ドライブシーズンでまたガソリン需要回復しますんで、とりあえず2月3月乗り切ればなんとかなるだろうという、そういった計算ですよね。そういったこう季節対応の動きというのがあるわけですか。はい、そうですね、季節対応とパンデミックで、パンデミックだ。サウジアラビアはこれ皇太子からのプレゼントだって言ってるんですよ。そうですか。皇太子からのプレゼント。はい、まあ、あの周辺の国々は別に追随はしないんですよね。そうですね、まあ、もしかしたらなんかどっかの国追随するかと思ったんですけど、そういった動きはなかったですね。そうなんですね。まあ、ただ OPEX プラスとしてはやっぱり、まあ、これすごいプレゼントだねということで、歓迎はしてますね。歓迎、はい、まあ、一方では、まあ、その背景なんですけれども、はい、まあ、その サウジアラビアが前の方に出て、あれこれ動いている、まあ、もちろんそういうあの地域の中での名手というそういう立場もあるんでしょうけども、はい、背景要因として何かやっぱあるんですか。
やっぱりまだサウジの財政が厳しいというのが大きいと思いますね。ああ、そうですか。どうしてもやっぱり原油がやっぱり崩れるのすごい怖がってますんで、それだったらまあ2ヶ月100万バレルって結構収入の減少なんですけど、まあ、その負担を負っても、まあ、これからの原価格の安定、原油需給の安定を目指した方がいいという、あ、これが一つですよね。はい、ぜひとも価格防衛したいということですね。はい、でもう一つはやっぱりサウジアラムこの IPO の問題なんですね。はい、あ、はい、ただまだやっぱり株の売却が残ってますんで、まあ、この辺やっぱりやっていくためには、まあ、原油がやっぱり終わったというのを見られたら困っちゃいますんで、まあ、需給を安定化させて価格を安定化させて、まあ、ある程度やっぱり資金をちゃんと集めていきたいという、そうするとサウジアラビアから見るとやっぱりまだちょっと原油はやっぱり崩れたら困るということで、多少やっぱり無理してでもなんとか支えていこうという強い意向を示した状態だと思います。まあ、マーケットもそれを、まあ、しっかりと読み取って、はい、価格形成となっているというところですよね。そうですね、やっぱりこれサウジアラビアここまでやってくると誰も想定してなかったもんですから、あ、やっぱりそうです。すごいサプライズ感がありましてね。あ、うまく効いてきているというところですね。はい、そしてOPEC プラスの、はい、需給見通しということなんですけども。そうですね、これ、まあ、先週なんですけど、はい、OPEC プラス会合があったんですけど、はい、ここで示されたこれベースシナリオ、まあ、基本シナリオなんですけど、ほうほうほう、これ下の方は供給不足、まあ、つまり在庫が減るって見通しなんですね。うん、これ見ると来年の1月から12月 OPEC プラスがどう見てるかというと、はい、全部の月で在庫は多分減るだろうという。これは、棒が少しずつ短くなっていくのは在庫が減っていくということを表しているわけですね。そうですね、下に行くとやっぱり供給不足ということですね。5月がピークですか。これは5月の200万バレルがやっぱりピークですね。ピークですね。そこから徐々に減っていくという感じですね。はい、先ほどのですと、まあ、2月3月を乗り切ればという、はい、5月をピークに、徐々に在庫が減っていくと。そうですね、だからもしサウジにやっぱり減産がなかったら2月3月って結構まだトントンぐらいで、まあ、4月ぐらいまではそんなになんか需給バランス大きく乱れることないという見通しだったんですけど、あーー、もうここはやっぱりサウジが乗り切って、しかも OPEC プラスはみんなでやっぱりちゃんと協調減産やっていこうという、結構結束してますんで、そうするとまあそのなんか需要の足りがなくなってきて、まあ、年間を通じて需給リバランスが進むという、これがやっぱりまた2月に入ってからもう一回上がっている要因ですよね。あ、そういうことですか。はい、まあ、この想定通りですと、サウジの、はい、自主減産はうまくいって効果を表しているそうです、ね、ということが期待されるわけですね。一応リスクシナリオで需要がもうちょっと悪くなるというシナリオも出してるんですね。あ、そうですか。その場合でも、まあ、供給過剰になるのは4月と12月という、はい、2ヶ月だけという、はい、だどちらにしても、まあ、需給のリバランスはちゃんと進んでいくんだろうなという、まあ、この辺の見通しがやっぱり2月に入ってからすごい原油が上がっている大きな背景だと思いますね。あ、そうですか。これをもう一つは OECD のオイルストック。そうですね、これが OECD の在庫で、はい、これ緑の点線、あ、青色の点線の方がこれパンデミック前ですね、はい、の過去5年間の平均なんですけど、お、これオメックスプラスの推計通りに行くと大体7月8月ぐらいですか、はい、ここで、まあ、パンデミック前の5年平均に大体回帰していくという見通しなんですよ。あ、そういうことですね、はいはい、これ過剰在庫どうやろうかというのはずっと、まあ、これまでのテーマだったんですけど、まあ、今協調減産と、まあ、プラスであと需要が緩やかですが回復していくという、そうするとまあ夏ぐらいにはなんとか、まあ、在庫は普通の状態に戻るんじゃないかという見通しですね。うん、あ、そうですか。はい、だから今これをもう先取りしてるんですよ、どんどん。まだ足元は過剰在庫あって、まあ、需要まで厳しいんだけど、おそらく夏からまあ年後半ですか、その頃にはまあ在庫関係を正常化して、まあ、原油価格もだいぶ正常化するんだろうというこういう期待感を今織り込んでるところです。うん、一方アメリカの原油在庫、はい、こちらはまだ予兆感ありますね。そしてまだこれ前と比べてやっぱりかなり高いんですけど、トレンドがやっぱりちゃんと下向いてるんですよね。あ、そうですね、この青い部分がこれが原油在庫ですけども、徐々に下向きになってきています。まだ高いけど、そしてそれと応じてやっぱり WTI ゲーム上がってくるという、うん、まあ、結構教科書通り的な動きになってますね。あ、はいはいはい、そうすると夏以降はだいぶその景色も変わってくるというふうに見ていいんでしょうかね。
そうですね、まあ、もともと年後半やっぱり、まあ、需要回復でだいぶ良くなっていくんだろうと思ってたんですけど、まあ、そこはやっぱりサウジの減産でも聞いてきて、まあ、需給のなんか、なんですか、緩みの谷がなくなってきたという状況ですね。あ、緩みの谷がなくなった、はい、で、まあ、価格見通しなんですけれども、どう 見たらいいんですか。まあ、基本的にやっぱりもう強気ですね。需給のリバランスが進んできますん で、でそうするとまあ在庫が減っていって原油が上がってくるという、まあ、結構強化指摘な大きになるかと思いますね。夏以降にはどうでしょうか、パンデミック前の水準。そうですね、戻っていこうかなと思いますね。いますかね。おそらく、まあ、あんまり値段が上がってくると今度 OPEX プラスが協調減産やめようとか言ってちょっと変わってくると思うんですけど、まあ、それをやっぱり消化しながら、まあ、だんだんと正常化していく方向になると思います。あ、そうですか、はい。一方でバイデン政権の誕生によって、はい、脱炭素の動きが一方ではある、はい、そこら辺はどういうふうに考えたらいいですか。これがもしかしたらやっぱり原油のスパイク要因、まあ、急騰要因になるんじゃないかという経過がやっぱり広がってますよね。あ、そうですか。結局脱炭素といってもガソリン需要がなんか急激に減るわけじゃないんですよ、まだやっぱりみんな使ってますんで、それに対してやっぱり供給サイドがすごい厳しくなってるんですよね。あ、はい。まあ、投資家からもお金集められない、銀行からもお金来ないと、で、まあ、例えばエクソンモービルの設備投資とかもあるんですけど、その辺見てもやっぱり原油が回復してるんですけど全然投資が膨らんでないんですよね。あ、そうですか。だからこの状況が続いていくと、まあ、これから、まあ、原油需要ですか、どんどん回復していって、その時に供給サイドってちゃんと対応できるんだろう、だろうかっていうのが、結構マーケットではまあ、目先のテーマじゃないんですけど、まあ、今年の末とか来年の大きななんかリスク要因になるのかなとは思ってます。あ、そうですか。供給面から制約が出て需給バランスが崩れる可能性があると、はい、そうですね、はい、ですね、対等化するかえってということですね。なんかそれはパラドックスで面白いですね。どうも、はい、小菅さんありがとうございました。あ、はい、ありがとうございました。マーケットエッジ代表の小菅勤さんのお話でした。